春本番の陽気が続く中、山形市野草園では様々な種類の桜などが見頃を迎えています。標高およそ550メートルにある山形市野草園、およそ100種類の草花が本格的な春を感じさせます。職員の清野さんに案内してもらいました。こちらはおよそ1万株が自生する水芭蕉。葉が変化した白い仏炎苞の中に緑色の小さな花を咲かせます。満開の大山桜とのコラボレーションが見どころです。手前が水芭蕉の白、奥が大山桜のピンク、そのピンクが水面に映ってそれぞれのこう場面がとっても綺麗なスポットになります。大山桜も見ていただくと分かりますように、一色でなくて濃いピンクがあったり、ちょっと白っぽいものがあったり、我々人間と同じ個性があって、それもまた楽しめるかと思いますので。一方、園内には世界でこの場所にしかない桜も。ミヤマザクラとカスミザクラが自然交配して生まれたミヤマカスミザクラです。その開花状況は残念ながらまだちょっとつぼみもまだそんなに膨らんでいるとは言えない状態かなと思いますので、5月に入ったら、かなりつぼみも膨らむでしょうし、もしかしたら、まあ、天候次第なんですが開花もしているかなというふうに期待しています。他にも白根葵や二輪草などの花々を楽しむことができます。座禅草と水芭蕉が一緒に見られるってとこってなかなかないんですよね。いろんな野草がここまたねいっぱいあるでしょ。好きなのが琉球花とか。現在16種類の桜が満開となっている山形市野草園では、桜祭りが来月6日まで開かれています。